僕に伝わった一人ぼっちの店のテーブルには僕を待っていた君がいた探しても見つからない誰も知らない未来への近道は言葉を選ぶ君の返事からは明日は何も見えなかっただけど寄り添った君の体からは信じられる暖かさを感じていた夢が見つかるまではそばにいてほしいから締めていて君はそう言っていた今はまだわからない愛がどんなものかもだけどぬくもりだけは君も気づき始めた